はいどうも、最近ファミレスのハンバーグが食べたくて仕方がない男、ミストです。はい、本日はですね、マントル投手でとてつもない中継ぎ投手が作れたので、そちらのアフレコ実況をしていきたいと思います。出来はですね、堂江、達也、佐奈由美、碇、オクタビア、優香っていう感じですね。うん、個人的にはこの出来が一番経験点バランスも整えやすく、さらに経験点を出すことができる出来かなと思っております。ただね、不確定が3人いるので、まあかなりね、そこはしんどいんですけども、もうそこはもう気合で通すという心持ちのもと頑張っていきたいとね思っております。はい。で、序盤からびっくりが続いてて、まあいい感じですね。うん、まあ基本的にもう序盤やることは元のデッキも同じかなと思います。3色ね、黄色、オレンジ、緑と、とりあえずは揃えていきましょう。はい。で、サナエミに関してなんですけども、クリスマスまでね、確定とはいえど、告白はね、早く来るに越したことないので、暇なターンはサナエミ追っていきます。これはね、アスネの時と同じですね。うん。本当にクリスマス前にダイナマイトが来るか来ないかって、ダイナマイトというか告白が来て、ダイナマイトを設置できるかできないかで、かなりのね、経験点変わってきますので、はい。そこはね、私の立ち回りで重要視してるところですね。さあ、まずは黄色とオレンジがゲットできたと。まあ、コツ潰しは入念にと。うん、ここはもうしっかりとやっていきましょう。で、今回はね、あまりごちゃごちゃした、立ち回りになってないので、まあ、初心者、中級者の方にもわかりやすく、このね、設計図に関してはね、できてるかなと思いますので、まあ、そこもね、見ていっていただけると幸いです。はい。まあ、今のターンはもう緑を単純に稼ぎに行ったって感じですね。で、多少の怪我率はガンガン押していきます。うん。もうこれからの怪我率はね、ガンガンいっちゃいますね。はい。じゃないと更新は見えてきません。そして急速骨、でかいですね。序盤に来てくれるのは非常にありがたい。ちょっと今のところ設計図が微妙ですね。うん。購買部3つ、そして、ダイナマイト2つってのは、確率に抑えていかないといけないので、そこはもう来ることを祈らんばっかですね。で、ここでダイナマイトゲットいいですね。さあ、青びっくりを追っていきたい。うん、で、緑立てられたんで、ツルハシも1段階だけ。うん、ここ1段階で飛べていくっていうのはね、大事です。はい、覚えておいてください。さあ、タコペットで手応えをもらえて、ダイナマイトはね、2つきましたね。あとは、うん、購買部をゲットできれば、まあ、ひとまずは安心かなというところですね。で、メンタルでびっくりしてくれるのはね、体力もキープできて非常にありがたいです。うん。さあ、黄色もこれで2ですね。まあ、安定感のあるセック1だったかなと思います。さあ、セクニに行きましょうと。うん。で、宝石はもう黄色はいくつあってもね、全然 OK なので、ここはしっかりと上げていきます。亀石と雫石の採掘場に関しては、他の石の余裕を見て上げてあげるといいと思います。さあ、まあ、ここ休むね。星1だったんですけど、取っていくと。で、優香のお買い物で順応をゲットと。まあ、このデッキは、サナエミね、街道を狙っていくので、ジャストフィットね、取らないとなるんですけども、達也がね、ジャストフィットなので、骸骨になっていい感じですね。さあ、ここは、オレンジをがっぽり取って、ダイナマイト用のね、亀石を取っていくって感じですね。で、伸び骨ナイス。今回、骨もいい感じですね。急速骨持ってるし。さあ、ここでまさかのトリプルタック。まあ、これはそんなに石も減らないし、まあ、行っちゃっていいかなと思いますね。まあ、物がびっくりしてますし、雫石も上げれる。で、雫石が2になったタイミングで、ツルハシもね、上げてあげるといいと思います。うん、これ、プラマイゼロのね、採掘場でプラス2、ツルハシ消費量マイナス2、プラマイゼロにできるので、ツルハシの、上げてあげるのは、レベル2にしてからと。で、さっきのターンすごかったですね。急速骨がレベル5になって、告白も来ましたと。神ターンでしたね。これはね、もう神サクセスの予感が漂うターンだったと思うんですけども、
さあ、ここで、購買部がないので、購買部厳選にちょっと切り替えますと。おにぎり潰してあげて、ツルハッシュはまだちょっとあげないみたいですね。多分次のターンくらいにあげると思うんですけども。で、まだ来ないと。ダイナマイトは来てるんだけどなーっていうね、ちょっともどかしい気持ちの中、やっておりますけども。まあ、購買部をね、3にしてあげると、ダイナマイトの所持数も6まで上がりますので、まあね、発生率は自然と上がるというわけです。スタミナタック強いけどね。まあ、デートで。ダイナマイトを2にしていきましょう。このデッキね、スタミナ3枚詰めるのがね、本当に強いんですよ。フルやりだとね、スタミナ2になっちゃいますし、枯渇がすごい早くなっちゃうんですよね。まあ、その分ね、ほんと、スタミナが3枚あるだけで、精神の安定感は非常に上がりますね。まあ、そこがこのデッキのいいとこの一つ。さあ、そして、まあまあの変化、タックですね。ツルハシが絡まってて、ちょっと強い。ただ未だに購買部は引けないというわけで、丸石がね、24個になれば、ちょうどね、購買部レベル3までグググって上げれるんですけども、まあ、そこまではいけるにしろ、購買部がまずないっていうね、ちょっと残念なお知らせなんですけども、引いていきたいですね。さあ、ここで1個だけ引けましたという感じで、最初のダイナマイトはそんな強くなんで、これはもう思いっきりスルーですね。そうなんですよ。このね、もうクリスマス前にダイナマイトが発生している状況。これが本当に理想です。こうなってくれると、セクリの経験点も上がって、まあ、おのずとね、セク3、セク4の経験点も跳ね上がりますので、はい。クリスマスにね、告白確定彼女といえど、しっかりとね、それまでに追ってあげるってのは大事ですね。さあ、監視所を立てて、これは次のダイナマイトの爆発力を高める。立ち回りですね。はい。これを早くもやっていくっていうね。ちょっとまあ、購買部が来ていない予想外の事態に、ちょっと臨機応変に対応していくって感じですね。で、まあ、これもちょっとまだ弱いので、ダイナマイト踏んじゃうと、ちょっともったいないので、ここはまあ、オクタビアに行くかデートでもいいかなっていう感じですね。さあ、これ、球速5になってるのデカすぎるね。こんなサクセスね、あんまないっすからね。球速が5になってる。こんなセクリのね、まだ中盤で。なったのはセクリの序盤だったと思うんですけども。俺はね、ちょっと物にしたいなっていう感じっすよね。まあ、あとはイベントが走る、金徳を通すっていうね、最大級の壁があるんですけども。はい、小吉と。で、次のダイナマイトどうでしょうかというところで、まだちょっと弱いですね。まだちょっと弱いので、まあ、ここも我慢。行きたい気持ちはね、山々なんですけども、もう我慢っていうのがね、非常に大事なので、はい。ここもね、もう次のダイナマイトではさすがに行きたいなって感じで、はい。まあ、メンタルか守備かデートって感じですね。守備練習行きました。まあ、体力もあるので、まあ、賢明な判断でしょう。さあ、守る回復ナイス。さあ来ました。モグラも絡まってて、これは強いんじゃないか?さあ来ましたね。球速300点。ダイナマイト。これは監視所の力をね、借りたおかげですね。で、まあここでね、まあラスト厳選チャンスということで、こうやっぱあと1個引き出したいわけなんですけども、ここで引けないとね、もうすべての、まあ採掘場がね、埋まっちゃってる、施設が埋まってる状態ですので、まあここで引きたいなっていう感じですね。さあ、これで一気に来ました。筋力999ですね。はい。活気あと1上げれるんですけども、無理やりね、貯蔵庫立ててあげれば上げることはできるんですけども、まあ、そこまでしなくていいかなっていう感じっすね。はい。まあ、筋力は十分稼げますし、これ本当にね、もう守る達也の基礎ボーナスがね、ふんだんに生きてますよね。これがフリアとの違いかな。精神もあそこまで入るってのは、やっぱ達也のね、強いところですね。完全にね、まあ、不確定要素は、フリアよりも強いんですけども、私は、達也に惚れてしまいました。はい。ガチャは引いてないんですけどね。もう完全にフレンド3だよ、頼みで。いや、強いっすね、達也。筋力精神ボーナスってね、素晴らしいですね。と思いました。
フルやりだとね、どうしても精神がね、きつくなるんですよ。二次得二つ取れるね、メリットはあるんですけども、そこですよね。うん。ここをやってね、球速タックでも取れますし、スタミナタックでも取れるのはね、本当に強いんですよ。まあ、この後ね、強いスタミナ練習と出てくると思うんですけども。さあ、達也、奪三振強い。仕事してますね。さあ、同江は街道を狙っていきましょう。まあ、ここもね、さなやみのデート、好きなタイミングで押されるってのもいいですよね。新街道。そして球速も5になったので、ふんだんに上げる。そしてこの変化タックも強い。これはね、高ワイブも引けて、最高の流れですね。もう球速のでかいの、変化のでかいのを引く。まあ、これね、できたら、もう PG1 先発、もう見えてくるルートですね。はい。もうしっかり球速も160キロまで上げてるんで、まあ、達也、そして怒りは通ってほしい。で、まあ、不安なのが優香ですね。マインドブレーカー。ここはもう運ゲーになってしまうので、はい。変化依存ってほんといまいちわかんないんですよね。うん、これはもうね、精神ボーナスノリノリで最強の変化ダックですね。はい。そしてタイピンチ。達也がめっちゃ仕事しますね。で、守るも走ると。前指はもうお互いリーチなんで、まあ、心配ないかなってところで、まあ、この変化ダックもね、まあまあ強いんですけども、さすがにこの怪我率じゃいけないということで。はい。これはね、かなりいいセクション2だったかなと思いますね。で、今回は横方向2個を最初に取ってあげて、まあ、ちょっと、3方向目で査定が高いのを取っていこうかなっていう感じですね。カットボールと高速シュートは、本当に査定が低いんでね。さあ、コツもね、もうあとコンコツくらいかな、欲しいのは。はい。といった感じで、抑えられてるので、非常にいい感じです。これデートしようと思ったんですけど、休むの欲しいにもちょっと魅力的かなというところで休んでおきます。はい。まあ、後のね、イーツルハシとかに使えますからね。それセクニで6400、いい感じですね。そう、これがクリスマス前のダイナマイトの威力。さあ、メンタルダイナマイトが地味に強い。で、このスタミナダイナマイトも強いですね。はい。青びっくりも絡んでていい感じ。そう、こういうのがね、ポンポン来るから、精神に関しては本当にね、安心できるんですよね。さあ、ちょっと気持ちスタミナ上げてあげて、うん。今んとこ変えるとこはないっすね。まあ、コンコツ来たら美味しいかな。美味しい。さあ今回は交通にも恵まれて、守るもリーチですね。いい感じ。で、ここは優香で敏捷をもらってあげて、体力群下がりのバレンタインサナビで回復していく、みたいな感じですね。さあ、おお、この球速もすごい。このね、ダイナマイトの乗り方も、やっぱこれ筋力ボーナスが絶対効いてるんですよね。うん。プラス440って何っていうね。はい。これマジで達也強えなと。うん。このサクセスまで全然達也使ってなかったんですけど、マジで達也強いよね。うん。乗り方がえぐいもんな、筋力の。で、ちょっとね、亀石だけ来てないので、そこはちょっと来てほしいなというところで。あと、コンコツくらいだよね。もう必須で来てほしいのは。うん。風速5が本当にでかいね。で、精神がちょっと、イケイケな状態なので、うん。もう多分まあ、青骨はほぼ全部取れるかなっていうね、状態ですね。で、球速ちょっと上げてあげて、はい。投手と根性に関しては、最後の海岸まで悩みたいなっていう感じですね。うん。急になくなるからね、精神が。さあ、球速でかいの踏んであげて、監視状をもらって、まあ、これも強いっすね。この球速も全然強いけど、これはね、さすがにメンタルの動揺、うん、びっくりしてくれたので、行ってあげましょう。これ、コンコツもらえたらもう最高ですね。はい。まあ、動かさなくていいかなと。これで、亀石を上げてあげて、
亀所蔵庫取ってきた。さあ、コンコツ来ました。最高すぎる。で、ユーカも小成功かな。で、同衛も成功。いや、非常にね、流れがね、いいサクスなんですよね。で、先制ストライクはね、一応ね、ユーカのマインドブレーカーの時に成功すると、コツ3でもらえるので、はい、待っておきますと。確かそうだったよね。亀石は若干足りないですね。すごい守備練習だな。これもまあ、そうだね。守りのコツほぼほぼ取っちゃったし、うん、今行く練習もないし、監督評価も上げれるんで、まあ一応踏んでおこうかなって感じですね。はい。さあ来ました。柔軟に対応できるのか ?OK です。OK ですね。これ先制ストライク3。で、ここで奇妙な形の石で回復。本当に全てがね、噛み合ってる感じなんですよね。さあ出ました。スタミナお化けタック。これなんですよね。これが来るからもう精神はもう本当に安心。で、球速に関しても、筋力に関しても、これもう OK ライン行きましたね。はい。全然もう、これであとはもう技術変化伸ばしてあげれば、はい。もう、バケモン投手の出来上がりということで。はい。ちょっとこれはね、ほんと、達也入りから逃れられなくなりましたね。ほんとに。強い。マジで強い、こいつ。本当の当たりは、南よりも、達也だったのかもしれません。うん。まあ、一応ちょっと、闘志はビビっておくと。闘志にビビる。何を、そんなに入念に確認してるんだろうか。まあ、ハマってるサクセスになるとね、ちょっとソワソワしちゃうのはね、わかると思うんですけども。はい、そこはちょっとお許しください。はい、ドカンと。スタミナタックはね、もう宝石も取れて非常に素晴らしいんですよね。さあ、もうダイナマイトが止まらない。ダイナマイトが止まらない世の中になってきました。まあ、これはね、変化かコントロールか迷うんですけども、コントロールいっちゃうとね、枯渇がちょっと怖くなっちゃうんですよね。ただ、まあ、オレンジも欲しいなっていうところなんですけども、まあ、ユーカのね、技術をもらせ十分。あの技術も稼げますし、変化爆発させればコントロールの石もね、入るというところで、まあまあまあ、ユーカーでいいんじゃないかなという感じですね。で、ワンチャンまあ、余裕があれば、うまく噛み合ってユーカーのびっくりがね、もう一回来てくれるってなったらね、丸石の貯蔵庫も狙っていけるというところで、うん。そんな感じでちょっと立ち回っていこうかなという感じですね。で、今回だからメダルとかね、全然垂れておりません。さあ、また来ました。これはもう余裕でするダイナマイトですね。ほんとダイナマイト止まんないんすよね。びっくりした。久々に気持ちいいサクセスしてるなって感じですね。まあ、ただちょっとね、忘れてはいけないイベントの走り具合っていうところはあるんですけども、ちょっとハマりすぎてデートができてなくて貯蔵庫は立てれないなんていうね、今状況なので、まあ非常に、うん、ハマってるなっていう感じですね。で、こういう暇なターンに監視場をセッティングしておきます。で、後のね、ダイナマイトタックにかけるって感じですね。このターンはどうせデートするので、こういうタイミングで監視を立ててあげると、非常にね、強いダイナマイトが、後ほどあなたを待っているということでね。はい。まあ、来るか来ないかは運なんですけどもね。さあ、デートしたオクタビア1回目。前っていつも早い時は早くて、遅い時は遅いよね。さあ、これダイナマイト来て欲しかったんですけど、来ないですね。で、こういうね、ちょっと強いね、ツルハシ絡みのタックに行っちゃうと危険っていうのもあります。うん。なぜかというと、今監視所も立てちゃってますし、枯渇がね、早まってしまいますので、まあ、こういう時はもう我慢の守備メンタル練習か、デートに逃げるっていう感じですね。うん。焦る必要はありません。うん。まだセクサンなんでね。セクヨンだったらさすがに焦るけど。さっきまでポンポン来てたダイナマイトなんで来ないのっていうね、ちょっと半切れになりますけども、ここはしっかりとね、はい、守備練習で、柔軟に立ち回りましょう。で、オクタビアが2回目。来るときは来るオクタビア。で、練習試合はささっと流していきましょう。さあ。
さあ、サクッと買って、体力が下がって、ダイナマイトがまだ来ないんですよね。監視とセッティングしたときはね、早めに来てほしいんですけども、まあ、ここはメンタルで枯渇を狙う感じでいいかな。はい。まあ、メリット、デメリットもありまして、こうやってね、他のね、剣施設をね、建てれなくなってしまう。今は貯蔵庫ね、雫石があって、次、もう一個ね、貯蔵庫建ててあげないと、欲しい貯蔵庫をもらえないという状況ですから、まあ、それのためにちょっと、今は、渋ってるって感じですね。本当だったら、監視を建てる前にね、まあ、メダルだったり、いろんなものを建ててあげて、その上に建ててあげるっていう感じでもよかったんですけどね、貯蔵庫。ただ、今回はもう、監視所と、心中したということで、はい。勝負にね、出たって感じですね。さあ、深海道をもらって、これね、マジで毎回忘れるんですよね。1回目なのか2回目なのか。まあ、多分もらったということで、2回目いきます。さあ、そして達也、リーチですね。さあ、来ました、ダイナマイト。待ちに待ったダイナマイト、十分ですね。はい。この変化は強い。待ってよかったということでね、ここで仮面所属を立てて、まあ、雫石の上になんかちょっと立てたいなって感じですね。うん。これがね、決まるとほんと気持ちいいんですよ。はい。もうメダルでちまちま稼ぐよりも、それ以上のものをね、一気にドバッと入れるんで、まあ、この立ち回りにね、自分ちょっとハマっちゃってるって感じですね。うん、もちろん運要素は強いんですけども。コツコツ派か、メダルでコツコツ派か、監視所でドバッと派か。これね、分かれると思うんですけども。で、今回は黄色に余裕があるということで、イーツル橋を1段階だけ立てます。はい。で、このタックですね。でかい。変化ドバドバですね。これでも無事3方向目も見えてくるというところで。はい。まあ、根骨がないのがちょっと今は悲しいんですけども。あ、もうここそうか。ここになってるのか。そうだ。忘れてた。いいですね。まあ、これでいい感じの。経験点バランスも、優香のタック、オクタビアのね、技術ボーナスも絡まって、いい感じに、稼いでおります。この後ね、宝石貯蔵庫も控えてるんで、精神足りないように見えてますけども、大丈夫です。はい。で、達也。168キロでミスるんだよな。なんだ、170キロか。なんでなんすかね。ここばっかりはね、ほんと達也信用できないんですよ。急速こんだけ上げて絶好調なのになぜミスると。いやー、これはね、相性もあるんすかね。達也はマジで成功しないんですよ。そこで言うてね、マジでフリアの方が安定感はあるんですけどね。いやー、マジでね。これは悔しかったですね。ハマってるサクセスで、ミスられるとちょっとね、投手の金徳査定っていうのはかなりでかいので、ちょっと悲しかったですね。はい。まあ、下を向いてても始まらないので、切り替えていきましょう。まだ金徳はね、全然残ってるんでね。さあ、そして、守るが来てくれました。あとは、オクタビアだけかな。そう。このサクセスね、珍しくイベントはね、かなり走ってるんですよ。というところで。まあ、最高オクタビアさえ通ってくれれば、まあ、許せるかなっていう感じですよね。で、こっからね、動かしたいものが特にないんですよね。ですので、今回は、まあ、メダルをちまちま立てていくというよりかは、まあ、割と控えめな立ち回りになってるかなと思います。うん。石を大事にっていう感じですね。今回はもう、鶴橋と監視所メインっていう感じで。これも臨機応変なんですけどね。はい。もう好きな立ち回りでどうぞっていう感じなんで。はい。まあ、あとほんと技術と変化だけかなっていうところですかね。立てるとしたら、まあ、技術メダルもらっていけたらいいかなっていうところなんですけど、まあ、こういうね、タックで、イーツルハシを消化したくないので、まあ、ここは町ですね。町で、まあ、イーツルハシも立てちゃったんで、デートはあと1回ですね。していくという中なんですけども、カラデート行きます。で、遊園地でのんびり歩きましょう。これ最大値上がるのでおすすめです。さあ、セクサンで1万2500点。ハマってますね。
いい感じ。2万点も見えてくる感じですね。さあ、ただちょっと、セクサン終わりから湿ってしまってるんですけども、うん。枯渇もね、ちょっと頭に入れておきながら、立ち回っていきたいですね。うん。難しいっすよね、こういう時。まあ、この後宝石貯蔵庫もあること考えると、スタミナ行ってね、おにぎりもあるんで、はい。まあ、同意のびっくりも、まあ一応コツは全部もらってますけども、そこにちょっと行こうかなという感じですかね。どうしてもね、マントルのサクセスは、セクヨンがちょっと調光しちゃうため長くなってしまいますね。まあ、カットは挟んでるんですけども。さあ、これもね、黄色ドバッと取れるんですけど、なんか違うんすよね、なんか。守るも、急速骨もらってなかったら行ってよかったかもしんないんですけど、骨ほぼほぼ抑えてるんで、難しいっすね。亀石貯蔵庫ももうちょい時間かかると。ただ宝石に関しては、まあ、最後まで持ちそうなくらい溜まってはいるんですけどね。ここ守備練習かな。おにぎりもあるしね。そうだね。守備練習一回様子見て、まさかの守るの福井部が残ってたと。さあ、ダイナマイト来ました。いいっすね。400点練習。もう急速には余裕がありますので、もうここはもう変化ドバッといってしまいましょうという感じですね。これはもういいツルハシが効いてるね。いい変化、ダイナマイトだったかなと思います。行きましょうか。一応達也が大強打者のコツ持ってるんで、はい、それをちょっと狙っていこうかなって感じですね。待ってるのは。さあ、連続ダイナマイト、スタミナとコントロール、これね、行っちゃったら多分枯渇しちゃうんでダメですね、うん、少量からでもね一気に行く恐れがありますので、ちょっとステイで、亀井所属が終わったので、この上にまあ今で言うと、うん、宝石貯蔵庫、はい、ユースメダルもちょっと頭をよぎったんですけどね。ここは、うん、まあここも守備でいいかなって感じですよね。6月の頭にも回復ありますので、おにぎりと合わせて体力全開してくれると思いますので、守備っていく。普通のツルハシはね、余裕ありますからね。さあ、守備枯渇。まあ、あと一箇所どっかすればいいんでね。全然余裕かなと思います。さあ、ここでダイナマイトは来ない。ツルハシの無駄遣いですね。ちょっと、このターンは休憩というか、ガマのターンですね。こういう時にね、監視所あるとね、非常に強いんですけども。難しいっすね。この上に、技術メダルを立てるか、とね、非常に悩んでるんですよね。おにぎりでもいいですし。いやー、難しいね。球速は、一応、なぜ170キロで止めてるかと言いますと、あのね、上限を突破させると、その、能力依存系の筋トクで失敗しやすいっていう都市伝説がありまして、まあ、急速も一応ね、170キロで止めてるんですけども、まあ、それでも達也ミスるし、一概になんとも言えません。はい。このターンはちょっと苦しいっすね。メンタルかな。休むで黄色5個取っておくっていうのも全然ありっすね。今後のことを考えて。それで、まあ、技術メダルを立てていく。うん、多分そうしたと思うんだよね。はい。とっさに休むを見るとね、答えが眠ってる可能性もありますんで、皆さんぜひ、そこも忘れないように。ということで、オクタビアが来ました。170キロなので、大丈夫じゃないんだよな。なぜミスると、このハマってるサクセスに限ってね、達也とオクタビアが
ったのはね、これね、メンタルに来ましたね。これ一人でも通ってればね、マジでとんでもない選手できたと思うんですけど、なんで170キロ絶好調でミスるんですかね。もう私にはわからないです。でこのターンどうするかってところなんですけど、球速もね、まあ強いんですけど、もう筋力いらないわーっていうね感じと、うん、全部少量で怖いなっていうところと、もうどっちかっていうと、もうこっからは経験点バランス、うん、を意識していくので、こうやって見てた時にこの後精神300も入りますと、で筋力と精神で海岸ね200-200ずつ使っていくっていうのを考えたら、まあもうここはスタミナを上げてあげて少しでも軽減すると、負担をね。うわーでこの筋トク失敗のお詫びかなんか知らないんですけど、トリプル変化タッグが来てくれました。これはね非常にありがたかったですね、まあ、これで許せるっていう話ではないんですけども、いやー、オクタビア失敗だけはねちょっとやられたね。マジで運がなかった。達也はいいんすよ、もうなんか通る方が奇跡なんで。なんでね、オクタビアだけはマジで行って欲しかったっすね。と悔しかった、これは本当に。久々に、いいサクセスできてたんで、くっそーってなりましたね。まあこれもサクセスっていうところでね、パワープルは本当面白いなと、改めて思った次第でございます。さあ、動かすところも特にないっすかね。枯渇をギリギリにさせすぎてできないっていうのが一番最悪なんでね、そこはしっかりとしましょう。さあ、ただダイナマイトがねちょっと湿ってきましたね。でこのターンもね、おにぎりがうまく絡んでれば練習できたんですけども、ちょっと渋いということでメンタル練習に逃げます。で筋トク2かけなんで、試合に関しては全部サクッとでいきます。1かけでハマってたらちょっとし仕切ろうかなとは思ったんですけど、15000点出てるしね、この後星貯蔵庫と宝石貯蔵庫もありますからね。さあこれダイナマイト来てくれました。強いけども筋力はいらないんで、もうこれはもう変化で十分ですね。欲しい技術と、ね、変化取れるので、はい、十分です。で、宝石貯蔵庫を何にするかというところなんですけども、まあ、おにぎりくらいしかないっすよね。はい。まあ、十分です。コントロールタックも強いんですけどね。まあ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 。変化1伸ばすことにかなりの価値がありますので。でも、無理だなって思った変化ポイントはね、海岸に回せますしね。はい。バランスを整えやすい面でも、変化練習がいいかなってところですかね。さあ、残り2ターン。さあ、ここで何も起きない。そして、球速から変化まで全部枯渇寸前っていうね。はい。面白い状況になってますけども。これはね、もうラストターンに、まあ、もうスタミナを踏めばね、枯渇できそうですし、まあ、これはね、ここで枯渇させたらね、多分ね、ダイナマイトが次来るか分かんなくなっちゃうので、少しでもダイナマイトが来る可能性をね、高めるために、ここは、余計な練習は踏まないようにね、しようかなという計算でございます。おにぎりがね、あんまうまく仕事しないんだよね。円卓はね、正直ちょっと迷ったんですけども、もう2かけだし、いいやっていうね、感じで、攻めていきます。いや、これでね、達也とオクタビア成功してたらね、多分 PG2 先発は余裕であったんですよね。
いや、悔しいね。せっかく金徳も走ってくれたのに。そしてね、ダイナマイトも最後来ないんかーいっていうね、感じで。変に期待しすぎるとね、来ないっすよね。さあ、潰して、まあ、余った星石をアクセサリーであげてあげて、まあ、ツルハシのね、量も増やしてあげるというところで、うん。まあ、確実にいけるのはこれもスタミナ練習しかないかなっていう感じですね。まあ、10個以下にほとんどなってると思うんで、まあ、それを超えてればほぼほぼ枯渇というところでね、まあ、スタミナ練習で決めたいと思います。本当は変化行きたかったですけどね。変化で枯渇しなかった時は怖いので、今回はちょっと逃げていきます。男もね、全部取れる勢いですからね。はい、ありがとうございます。いやもうこのちょうど枯渇できるのもね、いい感じですよね。で、丸石が死ぬほどあったんで、あれですね。変化ポイントでめちゃくちゃ変わってくれました。で、ここの練習なんですが、ここも迷ったなぁ。急速行くか変化行くかって感じですよね。ただ変化コツなしだし、変化でコツありだったらね、変化で良かったと思うんですけど、まあこれは今後のね、海岸も考えて急速行きました。技術もね、入りますしね。まあもう青徳は全取りかな。縛りのコツね、1でもいいからイベントで来てほしかったですね。同上のイベントはマジでミスるんで、あんまり上は選びたくないんですけども。さあ、試合はサクッと終わらせて、さあ、あと2ターンですけども、まあちょっと、びっくりもないし渋いということで、まあ次のターンの練習にね、すべてをかけようというわけです。メンタルで、サクッといきますと。いきましょう。で、これ、分部戦だったんですけどね。なんとか勝てましたと。さあ、ラストターン。かみってくれという中で、ちょっと微妙。まあ、ただ、同上の、コツ絡みの守備練習は、まあ、技術も入って、まあまあ強いかなっていう感じですね。変化は、まあ、776で終わるかなっていうところで。はい、金縛りがめちゃくちゃ重い。いやー、これ、金得なー。余裕で取れたなー。完全制圧とかも、あまり勝手的に、精神余ってるしね。っていうところだったんですけども、致し方なしと。はい。で、ここで1回目の海岸を行っていきます。さすがにちょっと溢れてしまうね、可能性大なので、筋力とね、精神を吐きたいなというふうに思いますという感じですね。さあ、行きましょう。金徳がね、ミスった分、ここでちょっと取り返したいなっていう感じなんですけども。1回目の海岸、そして復活！これは神引きですね。ありがとうございます。一番強い金徳を引くことができました。まあ、これでまあ、金徳2かけだけど、実質、1.5 かけくらいまでちょっと回復したかなっていう感じですね。さあ、フリート戦は余裕で勝てましたと。で、ドラフト2位で、今回は、もう2かけだったんでね、中継ぎでいきたいと思います。さすがにエース更新はなかったと思うんでね。さあ、経験点が 19,275 点です。十分出てますね。さあ、ここで、しっかりと、もう取るべきものを取っていきます。これね、変化ね、ワンチャン、
違う吸収してたら足りてたかもしれないんですけども、まあお得優先ということで、この後のね、海岸で何引くかもちょっとわからないんで、はい。まあ776で良かったかなと、緩急もありますしね。で、海岸で引く、ね、変化ポイントが必要な海岸で引ける金とかを見たときに、60ポイント、1000丸って残しておけば、確かなんだっけな、脅威の切れ味まだ引けるということで、それ以上のね、変化ポイントを使うものはなかったというところで、あえて変化を60残してます。うん。復活はもう取りましたからね。はい。ですので、まあ、こんな感じで微調整して、海岸していこうかなっていう感じですね。うん。狙うところで言うと、まあ、ハイスピンジャイロ、不屈の魂、強心臓あたりですかね。このあたり引けたら、まあ、勝ちかなというふうに思います。はい。1回目。シャツ引け死人。ちょっと査定低いっすね。150だったっけな ?141 だったっけな、まあ、そのあたりだったと思います。まあ、もうね、金と欠けてるんで、もう攻めたいんですよね、こっちからしたら。全然、これじゃ終われないと。今、ちょっと調べてると思うんですけども、150くらいだと思うんだよね。さあ、狙うはこれじゃないと、これ2回目、クロスキャノンも弱い。クロスキャノンも弱い。ちょっと査定がね、足りないっすね。はい。これもちょっと残念金得っすね。さあ、最後ね、鉄人とか、走者釘付けが来たら終わってしまうんですけども。鉄火面が来てもきついっすね。投手取っちゃってるし。はい、そんなね、恐怖感の中、ラストチャレンジをね、行っていきたいと思います。さあ、最後は、精密機械ということでね、結局150くらいの金得査定の金得で終わってしまいました。はい。というところで、まあもうほとんど青得は全部取る感じですね。はい。便証系以外はもう取れるっていう感じです。はい。あとはクイック取って終わりかなっていう感じですね。若干技術は足りなくてね、これ、打球反応と牽制どっちか取れたんじゃねえみたいな。ちょっと技術が足りなかったっすけどね。まあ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 、そこは、ビビったるもんなんでね。はい。クイック取って、野手得のを取って、終わりっていう感じですね。はい。怪我しにくさと4番丸取りました。で、能力は、こんな感じになりましたと。牽制打球反応以外全取り。で、完全制圧と勝利の星掛けですね。いやー、痛いな、本当に。ここ取れてたらね、マジでバケモン誕生したと思うんですけど、まあしょうがないですね。これがサクセスなんで。いや、悔しかった。オクタビア成功したらね、エースにしてたと思うんですけども。さあ、査定がなんとなんとの PG さんの8メモリ。これでここまで伸びたってことは、ここに金徳を2つプラスすると、まあ1メモリ約伸びるというところで、まあ、PG2 先発はありましたね。中継ぎ PG5 とかになってたと思います。いや、悔しいね。まあ、試行回数でもっとね、とんでもない選手をね、作っていきたいと思いますんで。はい。変わらぬご声援のほどお願いいたします。これでまあ、チームランクも、なんぼかな。55伸びましたね。はい。中継ぎだとまあこんなもんなんでね。もう大幅エース更新。ここを狙っていきたいと思います。もうこれで、金とか2つ取れてた選手を、まあこれからのね、目標にして、いきたいと思います。まあでもほんと達也はね、強いと感じましたのでね、ぜひやってみてください。ぜひチャンネル登録、高評価のほどお願いいたします。では、失礼します。See you!